今回は8月2日の調整で降下時間が15から20カウントの大幅情報修正が入った。白鬼コラボカードの起きた装置を紹介するよ。計略は指揮5です。武力プラス加速度プラス30、斬撃範囲 1.6 倍、斬撃1回ごとに兵力マイナス10。死ね、どけ、殺し、死ね、終わらせるわけには。どけ、槍が折れたか。信じて待ってろ、死なずにな。降下時間がより伸びたことで長く戦えるようになったことで、今まで以上にあえて斬撃せず兵力を温存することも大事になった計画。状況次第では武力14、速度上昇が20カウント続くだけでも強いからね。少しは役に立ったかな、俺。殺しよ、死ね、忘れるかよ。てめえの信念だけは曲げねえ。もっと前出なくていいのか。どけ、東条五色の力結集させよ。あんたの相手は僕だよね。この子には手を出さないでくれるかな。死ね、死にたい奴からかかってこいよ。殺すな、身の肩流派発動、身の肩殺し、槍が折れたか。終わらせるわけには。これは無理ですね。止めれた構造をガバ防衛で取られてしまったの敗多種。本来式6を沖田の式5で五王のみで守れてたから、計略のポテンシャルは感じる。貫きゃまことになるはずだ。どけ、東条五色の力結集させよ。戦機解放、我が策の中で朽ちてゆけ。いくぞ、どけ。俺が行く道は俺が決めるんだ。足を引っ張っちまったな。
信じて待ってろ。沈みな。槍が折れたか。くそ。これは無理ですね。忘れるかよ。終わらせるわけには。戦機解放。少しは役に立ったかな、俺。てめえの信念だけは曲げねえ。ここから先に行くってんなら通すわけにはいかねえ。死にたいやつからかかってこいよ。あんたの相手は僕だよね。この子には手を出さないでくれるかな。かかる人たちですね。行くぞ。流派発動。三の肩。もっと前出なくていいのか。ロイヤ。殺しや。終わらせるわけには。流派発動。三の肩。こいつがね、百人力だ。どけ。行くぞ。槍が折れたか。これは無理。殺し屋。俺が行く道は俺が決めるんだ。行くぞ。殺し屋。悪い、足を引っ張っちまったな。僕たち強いです。今回は3試合用意しました。ようこそ我が領域。殺しよ。どけ。行くぞ。突撃。火のごとく。逃がさん。どけ。行くぞ。信じて待ってろ。死なずにな。僕は役立たずなんかじゃない。行くぞ。これは俺の力。少しは役に立ったかな、俺。流派発動。一の肩。てめえの信念だけは曲げねえ。戦える。行くぞ。突撃。殺す。行くぞ。もっと前出なくていいのか。殺し。
逃がさん。助けて。おら。どけ。殺しよ。行くぞ。殺しよ。火のごとく。逃がさん。突撃。愛ある者たちよ、私に力を貸してくれ。逃がさん。忘れるかよ。あんたの相手は僕だよね。この子には手を出さないでくれるかな。殺しよ。範囲の拡大率も優秀やから、発動の瞬間はどけ。こうやってオーラキバを巻き込みやすいね。どけ。死にたいやつからかかってこいよ。流派発動。三の方、ここから先に行くってんなら通すわけにはいかねえ。牙に圧をかけてライン上げできるのも立派に仕事してると言えるね。どけ。者たちよ、私に力を貸してくれ。まがいものだろうが何だろうが、貫きゃ誠になるはずだ。炎に飲まれるがいい。行くぞ。電気解放。この茨たやすく通れると思うな。電気解放。どけ。行くぞ。流派発動。三の方、殺す。少しは役に立ったかな、俺。サクつきたか。何サボってんだ、切腹させんぞ。全軍一直線に進軍せよ。小手先でごまかすなんざ、戦士としても男としても二流だろ。君面白いね。
でもちょっといじめすぎちゃったかな。新八さんも佐野さんも喧嘩の時はいっつもそうだ。俺の都合なんて関係なく呼んだりしてさ。撃つよ。ひどいか。ここは倒産。撃て。殺す。行くぞ。ほら受けてみろ。少しは役に立ったかな。撃つよ。いくぞ。撃つよ。どけ。撃つよ。そんな。逃げてみろ。ここまでか。忘れるかよ。どけ。これでいい。もっと前でなくていいの。撃つよ。行くぞ。くっそ。撃つよ。死にたいやつからかかってこいよ。ここから先に行くってのは通すわけにはいかねえ。撃つよ。まがいものだろうが何だろうが貫きゃ誠になるはずだ。流派発動。身の肩殺しよ。旅立つ前最後の剣を解くとも。撃つよ。行くぞ。流派発動。身の肩受けてみろ。どけ。俺が行く道は俺が決めるんだ。たとえ火の中、雪の中。殺しよ。信じて待ってろ。死なずに。ここまでか。軍弱どもが。撃つよ。僕は役立たずなんかじゃない。そんな。流派発動。一の肩出るかよ。はっ、行くぞ。くっそ。少しは役に立ったかな、俺。鎧の音、ビビる。
命の信念だけは曲げない。どけ。僕はまだ戦える。どけ。死にたい奴からかかってこいよ。ここから先に行くってんならどうすわけにはいかねえ。もっと前出なくていいのか。あんたの相手は僕だよね。この子には手を出さないでくれるかな。撃つよ。これでいい。無理。貴様らが消えた世界はきっと骨のように綺麗だ。どけ。この状況ならお相手が威力14の対処をするのは大変なはずだから、斬撃は狙わず足投げして兵力を温存する使い方するよ。旅立つ前、最後の剣を解くとみる。戦機解放。どけ。はっ。少しは役に立ったかな、俺。どけ。無理。はっ。いくぞ。分弱どもが。こんな感じでデメリット部分を使わない運用をしても優秀。ご視聴ありがとうございました。